まあホッとしてるというところですかね、うん、あの練習試合ではだいぶうまくいってた部分があっただけに開幕戦で、負けてしまったので、今日は何としても勝ちたかったので、まあ、勝利で終われたんでよかったです。代わりに入る選手、チャンスをもらった選手が意欲的に練習からやってくれて、自分が思っている以上の、ね、パフォーマンスを出してくれてたので、まあ、今日後から入った選手も、ね、本当にこうチャンスをものにしたいって気持ちが出てたので、なんかこう総力戦というか1年間戦う上でいい競争が生まれているのかなと思うし、まあ、今日出れなかった2人も、ね、このままじゃ出れないのかなとか、そういう思いもあると思うので、ね、あの競争っていうの部分が今日の試合で、さらに出てくれたらいいなと思います。そうですね、誰が出ても勝てるっていうシバシティを出したいのでね、本当にいい選手をねチョイスして、勝つところにフォーカスして、来週も頑張っていきたいなと思います。